はい、どうも、こびとかばです。今日はですね、以前、産卵セットを割り出して、卵と幼虫を取り出した、スネブとホシボシハナムグリの、ちょっとマットを交換していきたいと思います。で、前回、割り出したときに、ちょっと思ってたよりも数が多かったので、入れ物は、ちょっと2つに、分けているので、一つずつマットの方を交換していきたいと思います。じゃあちょっと、幼虫を出していきます。で、幼虫 マット交換して、新しいのを入れていくんですけど、新しいマットは小林産業株式会社さんというところの古い同士、用土ですね。これを使っていきます。で、前回よりも、幼虫自体は大きくなっているのでね、どこにいるのかがすぐわかるぐらいになってます。これくらいですね。大きくなりました。よいしょ。大きく成長してます。で、幼虫をもうね、こっちの方に入れていきたいと思います。ということで、今日はスネブとホシボシハナムグリのマット交換をしていくという動画でした。またね、マット交換する時だったり、前玉できたりした時には、動画でお知らせしていきたいなと思っています。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。